ために集められたのはベースモデルであるタイプ R と四駆チャンプの GTR。 さあ3台でバトルだ。おっとガサン、スタートいまいち。あっという間に GTR が行く。イン側の OE7 にも遅れた。ガサン RZ、 あっという間にビリ。パッシングポイントの少ない筑波でのスタート失敗は痛いぞ。あー、おいおいおい、邪魔だぞ。ちょっと寄せてしまったよ。さあヘアピンで勝負か。いやこれは無理。タイプ R も互角。今度はダンロップブリッジ。なんとここではタイプ R が速い。ガンさん RZ、 何か作戦があるのか。これでついてきゃ。2ヘアピンからは立ち上がり加速勝負。軽量化とギア比変更の効果はどう出る。 RZ 速い。最終コーナー入り口でインを取った。しかし多いタイプ R がアウトで踏ん張る。抜けない。これは予想外の展開。コーナーごとに中や GTR との差は詰まるが、目の前の多いタイプ R が抜けない。もう3人とも大マジ。さあ RX7 有利なインフィールドに入ったぞ。あと中谷 GTR 突っ込みすぎ。 RX7 軍団すかさずいいえ。しかし立ち上がりがつらい。よし2ヘアピンだ。届かず。ちょっとそれより後ろ、ガンさんがべったりくっついちゃってるよ。大井くん、さあ注目は後ろ2台。黒沢 RZ まだ抜けない。このまま3周終わっちゃうのか。あ、このこれを出しちゃいけないね。これはよっしゃ、女失敗した。ファイナルラップ1コーナー、ついに黒沢 RZ が2位へ浮上。さあ GTR を抜くことができるか。コーナーで詰まって立ち上がりで離される。これはコーナリングスピード命のセブンにとって最悪のパターン。こうなるとギア比が低く立ち上がりが鋭い RZ の方がタイプ R よりも有利。さあガンさん、あとはよろしく。邪魔だよ。よし捕まえた。しかしチェッカー、 GTR トップでゴール。3台全くの団子。早速この結果をガンさんに分析してもらおう。